こんばんは。ちょっと URL を貼りますね。よし、こんばんは。今日は15周年公演特別公演でした。いっぱいリクアワーと15周年のコンサートからの今日の公演で話したいことがいっぱいなんですけど、とりあえずまずは今日を迎えられてありがとうございます。無事に終えました。 SKE48 15歳おめでとう。パーティーの1週間がちょっと落ち着いたけど、まだ落ち着ききってはないけど、おめでとうございます。いろいろと嬉しい発表もあったり、今日の公演もいろいろ盛りだくさんで疲れ切っているんですが、今からじゃあ生チョコアイスで乾杯するか。今日はキレートレモンじゃなくて、あ、そう、今日はねじりのハーフツインです。でん、こんな感じです。じゃあ生チョコアイスを取ってきます。ちょっと待ってください。よいしょ。あった、お気に入りのワンピースの、じゃーん、今日は食べてやる。この時間にまあ食べる、まあラーメンよりはかなっていうテンション。頑張ったからね、1週間。私のセブン一押しアイテム期間限定、うわ、大型、まあ、ラーメン一杯食べるよりはちょっとまだ可愛いカロリーかと思います。おすすめ。今日は特別な日だからね、よく頑張ったでしょ。えぐ、見て、これ冷蔵庫に30分ぐらい入れてなかったやつだけど全然無事。明日の朝メールで送ろうと。よし、いただきま。私のおすすめセブン、頑張ったからね。
もう怒涛の1週間というか怒涛の1ヶ月だよね、この期間は。いただきます。え、甘すぎないんよ。確かにちょっと変わってるかも。コロコロ生チョコ、うんうん、幸せ。頑張ってよかった。当分新しく覚えることには終われなさそう。本当にこの周年コンサートといい、公演といい、新規で覚えることが多すぎて。でもしかりすらそうなってるから、後輩ちゃんはもっと大変だと思うし、メンバーすごすぎ、みんな本当にもうすごいよ。頑張った。でも今日嬉しかったのは、周年公演ってさ、本当にさ、なかなか倍率高いやんか。でもその中でも地下のサイリウムとか、あとうちは売ってくれてる人がいたのが嬉しかったし、基本いつも周年公演とか特別公演の時は絶対自分のファンの人入ってないって思ってるぐらい倍率高いし少ないしって思ってるねんけど、でもいてて嬉しかったし、それでこそ今日はS で歌わせてもらう曲とか、同期で歌わせてもらう曲とかがあって、そこでサウリウム変えてくれてる人とかもいて嬉しかった。です。今日はびっくりしたかい、みんな。しかもまずフル祭り、嬉しいよね。フル祭りってやっぱ楽曲は全部フルで披露するべきだってぐらい改めてフルの良さを感じる日々でチーム曲もそうだし、ユニットもそうだし、フルしか勝たん。のです。2番の歌詞がまだいいんだよね。披露する側は大変かもしれんけど、歌ってて改めて歌詞の良さを気づけるし、全然嬉しい。チカはむしろフル押してく、これから歌うなら何の曲も。優しすぎ？みんなメンバーの心配してくれるあたり。うん。今日は。ちなみに生チョコアイスめっちゃ歯にひっつくから気をつけてね。美味しいねんけど。ちなみに、なんだっけ。うん。今日は同期ブロックがあって、なんとドライチちゃんは、ウィンブルドンへ連れて行って披露しちゃいました。にゃん。どうだった？みんなびっくりしたでしょ？嬉しかった？可愛かった？どうだった？まあ正直に述べてくれていいんだよ。あんまさ、ピンクキャラじゃないからさ、新鮮だよね。そう、ドラフトのいるとね、末っ子感出ちゃうから水色が見たかったです、正直に。で、実は黄色と水色は鉄な公演でやったことがあって、初めてピンクのフルでやったのは初めてで、衣装で
嬉しかったみんな。まあでもポジションは今回あのプロデューサーが阿弥陀くじで決めてくれたんですけど、実はちかちゃん何色でも何色にでもなれちゃうからな。ちょうど昨日さ色のお話してたじゃんか、イメージカラー的なね。何色にでもなれちゃうからさ、ほんまは水色争奪戦でドラの中でみんな水色がいいってなって平等に行こうっていうことで、あのウィンブルドンの色はプロデューサーが阿弥陀くじで、しかも阿弥陀くじも面白いのがなんかまあおしりんさんが水色ピンク黄色って下に書いてくれて線も書いてくれていろいろこう引いてくれてんけど、はい、じゃあみんなどれがいいみたいな言われた時にドラはわがままで自由なのでもうそこの上もおしりんさんが全部決めてみたいななって、いいのそこみたいな、そしておしりんさんが全部考えてくれてっていうことでおしりんさんプロデュースになりました。っていう裏話がありました。実は面白いでしょう。もうずっと今日朝から集合前から3人で集まって鏡前でめっちゃ合わせて、で始まる前もずっと3人で鏡前で合わせてたってぐらいドキドキしてました。ウィンブルドンって意外と難しくて、でもなんか ブリブリな曲に気持ち的に辛かったけど、なんか勝手にね楽屋とかで恥ずかしい恥ずかしいみたいな感じだったけど、何が救われたってみんなの大きなコールにすっごく救われましたし、今の愛を決められる僕に公演だとユニットではコールないユニットやから、久しぶりにユニットでコール聞き方の方がすっごい嬉しくて幸せでした。楽しかった。すごい幸せでした。大きなコールありがとうみんな。久しぶりになんかユニットでコール聞けて、しかも鉄のぶりだから5年ぶりとかじゃないぐらいに鉄の劇場で披露してだし、あと2人の歌声が可愛いからそれがねちょっと可愛い声出せなかった。私ウィンブルドン直人ゆきちゃんの声がめちゃくちゃ可愛くて、歌声私にはあんな声が出せなくて、なんかリハの時にひなのとかになんか一人違いましたって歌い方がって言われて恥ずかしい。何もチョコなくなったよ、いつの間にか。ごちそうさまでした。君はナナミかな、一人ちょっとなんかアーティストっぽかったですみたいに言われて、ごめんみたいな、そこまでアイドルなりきれんかったって反省した。本番ちょっと頑張ったけどちょっと難しかったやっぱあの S 公演でね流星歌ってるとね、うんっていう言い訳。
恥ずかしかったもん、それ突っ込まれて。ごちそうさまでした。おかわりはしません、今日は。嬉しい、みんなが嬉しいこと言ってくれる。あとウィンブルドンになるにあたったのは、まあそのユニット曲とか、あの鬼滅楽曲は、まあ、基本その木で考えてくださいっていう風に言ってもらえて、何歌うってなった時に、まあ、そもそも公演曲っていうのがあって、でもドラフトって、ドラフト1期は劇場公演を一緒にしたことがなくて、もうそれぞれがチームに入ったのでなかったから、なんだろう、思い出の公演っていうのがなかって、何するってなって、まあ、そっから選ぶのが難しくて、じゃあせっかく3人だから、じゃあ3人ユニットやろうってなった時に、まあいろいろ、それこそフィンランドミラクルとか初恋泥棒とか、あと初恋よこんにちはとか、そういう可愛い曲がいろいろ候補では上がっとってんけど、なんかせっかくやったら個性が出る、それぞれの色があるやつがいいねってなった時に、あ、そういえばじゃあファン人気も高いしコールもいっぱいできるしっていうので、ウィンブルドンへ連れて行ってになったんだ、実は。まああれも良かったけどね、心の端のソファーも良かったけど、一回ユニット公演の時にねやっちゃったから、やったことないっていうのでなってんけど、なんか意外とみんなが湧いてくれて嬉しかった。3人だからユニットできたユニットだし、3人しかできないユニットでもあるからっていうのでなりました。びっくりしたでしょ。しかもピンクっていうのもまた、いやレアだったよ、もうしないでしょ。もうシーンから激レアだし、意外とピンク似合わんこともないなってな、自分で気づけたからよかった。めっちゃ似合うわけでもないけど、意外と綺麗じゃんってなって、これで3色コンプリートだぜ。 DMM 最前でも楽しかったかい。久しぶりにっていうか1週間ぶりとかかな、1週間も経つ、もうまだか。周年コンサートからの時に着れなかった、あの写真撮れんかった緑のチェックの新衣装の衣装でもちょっと写真撮れたり、髪飾りがめっちゃ可愛くて、あれリボンで、で今回ポニーじゃなかったからあんまりちょっと目立つ位置に置けんかってんけど、髪飾りも可愛い位置なのです、位置なのじゃしない、衣装なのです、見てください。お、メールでチカブルドン届いた、よかった。また明日以降でブログとかもろもろ振り返っていきたいと思うので少々お待ちよ。でも今日僕の太陽も歌えて嬉しかったし、あと街角のパーティーは逆上がり公演ぶりに踊って、あれはね逆上がり公演12周年の時にやった以来で歌いました。あれは年齢別でやったりといろいろ面白かったね。そして今日最後に発表がありました通り、12月17日に SKE48 ドラフト1期生、特別ライブ、あ、ドラフト1期生10周年特別記念ライブ、かわいいドラ1フェスティバルずーっと大好きが12月17日にサンリオプールランプサンリオピューロランドで行われることが開催しました、発表されました。ありがとうございます、嬉しい。10周年をぜひ一緒にお祝いしに来てくれたら嬉しいです。なんか10周年のライブができるだけでも嬉しいのに、まさかのサンリオピューロランドっていうのも嬉しいし、でもやっぱり10年頑張ってきてよかったなって思える、そんな日にみんなとできたらなと思うので、もちろん初めから応援してなくてもいい、途中から
知花の良さに気づいて松本知花子っていう子を応援しようって思ってくれただけでも嬉しいので、歴とか関係なく一緒にドラ1の10周年をお祝いしに来てもらえたら嬉しいです。昔の歴史をもちろん知っててほしいけど、なんか後から知ってくれるのも嬉しいけど、一緒にこれから歴史を作っていただけると嬉しいのでよろしくお願いします。あ、そう、ストーリーでちょっと12月7日になったんですけど、みんななら17日ってわかるかなと思ったので甘く見てください。12月17日お待ちしています。詳細はこれから出るので、いろいろと、もうとにかく可愛いので可愛いフェスティバルって書いてるタイトルの通り可愛いフェスティバルだし、ずっと大好きっていうその言葉は同期もそう、同期への気持ち、みんなへの気持ち、10年間お世話になったスタッフさんだったり家族だったり、たくさんの人へのその愛を込めてのタイトルなので。ちょっと公演前に少し匂わせしちゃったんです、すいません。気づいてくれたかい。もろもろこれから発表するんですけど、でもサンリオピューロランドは片思いフォーエバーのクロミちゃんつながりでつながったものでもあるので、そうやってなんだろう、つながってくのが嬉しいし、また1月かな、ぶりにたまに行けるのでね、無事チケットみんなが取れますようにね。ファンシーなステージなるのかな、どうだろう。ちょ、タイトルがメルヘンチックなのはサンリオピューロランドに合わせてなので、そう、これからいろいろと打ち合わせとかもしてて、ちょっとずつ打ち合わせって大変だね、なんか学んだ。グッズとかも楽しみにしててほしいし、お楽しみに。やっと報告できた、みんなに10周年なんかするんっていう風にちらほら聞かれることがあったから、やっと言えてよかった。そう、チームコンサートの日程も出たので12月14日、それは14日はチーム S で、17日は10周年ドラフトの一期で一緒に楽しい年末を最後の最後まで2023年一緒に過ごそうね。嬉しいね、忙しいのは。よろしくだね。ちょっとまたいろいろまたゆっくり話そうかなと思うので、明日はショールーム配信は夜に10時くらいにする予定です。そう、体力ね、あの風邪ひかへんように免疫気をつけます。あと4分、明日はいっぱい寝ようと思ったけど、明日はなんと聞いてほしい、朝5時台起き、忙しいって素晴らしい。でも明日いい公演なんだね、大変だ、いいのみんなもね。そして今日帰り道めっちゃ寒くてびっくりした、服装もう衣替えしなきゃ。そう、明日朝も冷えるから暖かくしてる、てか今日はちゃんとお風呂に浸かるので、ちゃんと早起きしてみんな朝起こしてください。そう、早く寝たけどお風呂使って、でもお風呂使ったらめっちゃ目パッチリしそう。ただなんか何が楽ってちょっと覚えることに追われないのが楽かも、気持ち的にも。昨日の夜もずっとあ、やんなきゃやんなきゃっていう風になってたから。湯船で寝落ちしないよ。いや、今日は寝地がハーフツインでした。ちなみに釣りじゃないです、ちゃんとお仕事に行ってきろよ。よいしょ。あ、チカがちなみにでもピンクのウィンブルドン衣装実は着たことがあったあんねんけど、その写真載せよ今日の夜深夜に。みんな起きててね。
お風呂入れてる時間にあげるから。12時半まで起きててね、みんな。あ、そうそう、幕張のトーク会が22日かな、のトーク会が全完売したみたいで嬉しい。こんなボッサで言うなよって話やねんけど、ありがとう。あとは9月29日も名古屋完売してるみたいで、28日のポートメッセ名古屋と10月21日の写メ会があるので会いに来てください。で、おそらく29日も完売しちゃってるねんけど、はドラフト一期のみんなとハロウィンのコスプレをするねんけど、やっと言えるねんけど、ちょっとサンリオのキャラクターになっちゃおうかなっていう風に話してます。楽しみに。まだ28日の名古屋と10月21日の幕張の写メ会会えるので来てください。待ってます。あと1分だって。ありがとう。おやすみ、バイバイ。また明日夜配信でする予定なのでお会いしましょう。バイバイ。いつ愚痴ってくれるかわかんないから。おやすみー。